セブンイレブンの冷凍食品の分厚いお好み焼き買ってみた。価格は税別で228円。税込み250円程度。紙容器に入ったお好み焼き。食べた感想。添付されているのは、ソースと、かつお節と、青さ。たこ焼きには、青さがついてないので、この点だけでも好印象。マヨネーズはないので自前で用意。味は、もっちりした柔らかい生地。具のイカは、たまたまなのか一つだけが大きめだった。他は小さかったですけど、バラつきは、結構雑。キャベツもしっかりしているのが、一個際立っていた。味も食べ応えもそこそこあり、この価格でこの質ならたまに食べるにはありだと思える商品だ。テーブルマーク株式会社の冷凍食品、ウォッツうまいお好み焼きと比較しても、味の優劣に差はほとんどない。ただし、量は少し少ない。栄養価が、1食 270g あたり 323kcal。タンパク質、14.3g とそこそこ含まれている。炭水化物 40.5g の糖質が 35.4g と意外と低かった。たこ焼き類と比較すると価格は同じ金額水準ですが、お好み焼きが容量も 100g 程度多く食べ応えは良い。コンビニで買うなら、たこ焼きよりもお好み焼きをしたい。